こんにちは、かおりです。今日は BMW CE02 の 500kg インプレを行いたいと思います。 CE02 ですけど、納車してから約1ヶ月経って約 500kg 走りました。納車後1ヶ月で 500kg 走ったバイクは、もしかしたらこの CE02 が初めてかもしれません。 BMW の電動バイクとしては、この CE02 は3代目になるので、2代目の04との比較が多分多いと思いますけど、 500kg 乗ってみていろいろ見えてきたので、今回はいいところと悪いところ、あと充電のことについてもお伝えしていきたいと思います。この斬新なデザインで注目度がある意味04より高いです。みんなですね、見てるんですよ。それはモーターの音が結構するので、駆動音が04と比べてすごく大きいです。はい、これぐらいこんなにモーターの音がします。だからこそみんな何が来たんだろうって感じで気づいて、すごく見られています。04の時には結構スルーされていたんですけど、それだけこの02はモーターの音が大きいのかなと感じています。そしてフロントのハイライン、ゴールドフロントフォーク、これもすごく目を引いています。フロントフォークは他のフロントフォークよりもちょっと明るいゴールドのような気もするので、さらにそれが目を引いているのかなと感じています。ヘッドライトも U の字のデイライトで、ヘッドライトはついていないんですけど、デイライトが明るいのでそれも目を引く一つになっているのかなと思います。ブレーキはシングルディスクなのに本当によく効きます。ブレーキ自体は2021年にブレンボが買い取ったスペインの J ホアンが使用されていて、ブレーキメーカーではなかなか珍しく、 BMW では C400 とか04に最近ついてきている新しく採用されたメーカーです。当然のことながらステンレスメッシュのブレーキホースで、ショートディメーションということもあって、前後ともロスがなくブレーキはがっちり効きます。ミシュランタイヤの恩恵というのもあって、路面をがっちり掴んでグリップが効くので怖さが全くありません。さすがミシュランのみのワンメイクタイヤだけのことはあります。電動バイクは最大トルクが発進時からかかっているので滑りやすいというのはあるんですけど、全くそんな気配がないです。ちなみに02の最大トルクは 55Nm、 04は 62Nm となっています。ブレーキに関してですけど、もう一つすごく嬉しいことがあって、ブレーキアジャスター調整がついています。自分の手に合わせられるので、とにかく手が疲れないんです。04はこの調整がついていないので、とにかく手が疲れていました。欧州の人ってこんなに手が大きいんだなって思うぐらいブレーキが本当に遠いんです。02にアジャスターがついていたのはすごく嬉しかったです。シート高が 750mm、 シート幅も細いし、車重も 132kg と軽いので、とにかく足つきに不安がないんです。渋滞とか低速走行も全く苦になりません。思っていた以上に低速もすごく安定しています。
車重がある大型バイクは足つきに不安があるところがあるので、軽くて足つきがいいバイクは気軽だなと感じています。はい、次に悪いところというか気になることとかをお話ししていこうかなと思います。まず一般的には車速はかなり速い方だと思います。ただ04に乗っているがゆえに04と比べると、あれ？この程度かな？と思うところが正直ありました。これはあくまでも04と比べた時なので、04に乗ったことがない方が乗るとかなり速く感じるかと思います。ショートホイールベースなだけにすっごく小回りが利くんです。でも裏を返すと60キロぐらいからフロント周りがバタつくというか、ホイールバランスが狂っているのかなと思うぐらいちょっと不安定さがあります。これも04との比較になるんですけど、後ろのナンバーとウインカーがまあまあ低い位置にあるので、ウインカーを壊しません。え？って思う方が多いと思うんですけど、実を言うと04はとにかくウインカーの位置が低くて低くて足に当たって仕方なかったんです。これはオーナーだけがわかる話だと思うんですけど、04は思った以上にウインカーとナンバーの位置が低くて、車体も長いのでここにあるってところにウインカーがあるので、フルフェイスをかぶったまま車体の反対側に行こうとしたら必ずウインカーに足をぶつけてウインカーを壊してしまうんです。もう何回ぶつけたかわからないです。02はとりあえずこれがないので一安心です。バイクの免許を取って10年以上経つんですけど、数々いろんなバイクに乗ってきて2つステップがあるバイクは初めてです。基本的に前しか使っていないんですけど、後ろはタンデム用と兼用になっているんですけど、折りたためないのがちょっと欠点です。これですね、気をつけないと足のすねをぶつけるし、取り回しの時に結構邪魔になります。シティコミューターとしては本当にすっごくいいバイクなんですけど、値段がですね、納車動画でもお話ししたんですけど、正直125万ではないかなって感じています。ズバリ2桁かなっていうところですかね。これはもちろん私が思うところなんですけど、生産工場とか組み立て工場も違うので、 BMW のスイッチが共用ではないのでちょっと安っぽいと感じているところもあります。 F900R もあるので、できたらここはスイッチ類統一してほしかったところです。でもスマートキーだけは最新のものが来て、新しいスマートキーはうちにはこの02が最初になりました。メーターも最新ですね。結構小さくてどうなのかなって思っていたんですけど、02自体が車体も小さいのでこの大きさがちょうどいい感じです。メーターの情報量も多くはないんですけど、これぐらいで本当に十分です。シートですけど、細くてすごくいいんですけどめちゃくちゃ硬いんです。そして太ももに当たって痛いです。シートクッションのストローク量がちょっと短いので、段差のショックが背骨に直接ガツンときて、背中と腰がめちゃくちゃ痛くなるんです。
特に長距離を乗った後の次の日は腰がおかしくなっています。小径タイヤだからなのか04もこれは全く同じ症状が出るんです。シティコミューターと言われている02と04なので長距離はちょっと無理があります。02のオプションのサイドバッグとスクリーンを注文して、サイドバッグはすぐに来たんですけど、純正のスクリーンは全く来る気配がなくて、今話題の BMW モトラッドの世界的物流不足で R1300GS のパニアケース、あとエンジンガード、そこら辺も全く入荷がないみたいで、それと同じ流れでこの02のスクリーンも入荷時期がまだ未定となっています。それでサイドバッグは先に来たので取り付けたんです。 SW モーテックが作っていますけど左右が違ったんです。これはですね、 G310K の左に付くバッグを02の右に使っているのでこんなことが起きているんですけど、納車動画で04のブラックコレクションバッグをつけていますが、実はこれ間違いなんです。ネジがですね3箇所あって、そのうち1箇所はロックタイプのものになっているので、02はこの左部分がロック式のネジで、04は右部分がロック式のネジなので共用ではなかったんです。じゃあなぜ納車動画で04のバッグをつけていたのか、それは私がロック式のネジを付け替えました。最初納車されてこの04のバッグを取り付けようとしたらバッグがつかなくてネジが反対になってるって勝手に思い込んでネジを付け替えたので04のバッグがついたんです。しばらくはそのまま使っていたんですけど、02のアーバンコレクションバッグが到着してそれをつけようと思ったら今度はそれがつかなくて、いろいろ調べたら02は 310K の左用を右に使っているってことだったので、04とは違うって分かってまたネジを元の位置に付け替えてバッグを取り付けました。結局04との共用はできないってことです。これは購入するときに04と共用だなって思っていたので、ちょっとそこは残念だったかなって思います。はい、次に走行モードですけど、走行モードは3種類あって、フロー、サーフ、フラッシュ、この3種類が走行モードになっています。すべて走行モードは使ってみたんですけど、回生ブレーキがですね非常に弱いんです。これも04との比較にはなってしまうんですけど、04はロードで走ってもかなり回生ブレーキが効いてたんですけど、この02に関してはどの走行モードを使っても回生ブレーキはほとんど効かないです。サーフに関しては回生ブレーキはないそうなので、フラッシュならなんとか回生ブレーキは効くんですけど、ちょっと微妙なところです。なので基本的に私はフローで走っています。そしてシート下なんですけど、書類を入れたくて開けたんですけど、充電後はバッテリーがとにかく熱くて熱くてすごかったです。見ての通りバッテリーが2つあって隙間がほとんどないので書類を入れるのもやっとでした。シートを開けた時に超あのバイクに似てるんですよ。あのバイクってずっと
と考えていたんですけど、モトコンポに似てるって思いました。わかる人にはわかると思いますけど、モトコンポをシート下に隠したあの感じにそっくりだなって思いました。これは親戚のお兄さんがモトコンポを持っていて、幼少期からよく見せてもらっていたんです。だからなんとなく懐かしい感じがありました。モトコンポの新型モトコンパクトが出るって言ってはいますけど、これも欲しいんですけど、なかなか発売されないですね。では次に充電のことについてお話ししたいと思います。まず充電ロジック、計算、そのソフトが全くもっておかしいので、大至急アップデートしてほしいです。カタログ上では 80% で230分、約4時間ですね。そして 100% まで330分、5時間30分となっていますけど、私の充電環境は04もあるので、 200V が自宅にあるんですけど、02ではそれが使えないのが残念で、 100V を使用して 0% から 100% までがメーター上では2時間30分となっていますけど、実際は4時間30分かかりました。充電が 100% になっているのに残り10分と出たり、 100% までちゃんと充電したのに次出発するときには97% になっていたり、まだまだこれからってところです。あとですね、この02の充電器がめちゃくちゃ重たいんです。なので持ち歩きは無理なので、出先での充電が厳しいです。そして充電中は結構音がするんです。はい、こんな感じでずっとファンが回っていました。実はここだけの話、バッテリーがゼロになるまで走ったんです。自宅まであとちょっとってところでゼロになったんですけど、ゼロになってから 2,3 キロは走りました。それを計算して走ったらいけないんですけど、非常用としてそれぐらいはあります。電気料金に関してですけど、一番安いと言われている九州電力の深夜料金で計算した場合、1キロワット15円なので、02は約2キロのバッテリーが2つあるので、0キロからの満充電で15円 ×4 で60円という計算になります。昼の一番高い時間でも倍の120円となります。充電時間は04と比べてかなり長いんですけど、料金的にはすごく安くて済んでいます。まだ500キロしか走っていなくて、悪いところがちょっと多いかなと思うんですけど、初期型ということもあって、まだまだ今からだと思っています。シティコミューターとしてはとってとても優秀なバイクですごく楽しいので、今後もこの02の電動バイク生活を楽しみたいと思います。最後に純正でついているこの SP コネクトも使おうと思っているので、これも面白いご提案をしますので、楽しみにしていてください。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。